ぜひ参加させてくれ <laughs> そうね楽しい行事にできるよう全力を尽くします素敵な思い出になるように私とリンゼは寮だし当日以外でも時間が合えばいろいろ手伝えるんじゃないか いうことだから私にできそうなこととかあったらすぐ教えてくれよプロデューサー私にもよプロデューサーはいリンゼマン

場所に移動してうわいいのかなんか悪いなはああ,ありがとなおばちゃんおーいみんなコロッケいただいたぞありがとうございます ももしもしプロデューサーえっポスターもうできたのかああうんすぐに向かうよよし行くか分かってるってんじゃ手分けしてやるか 私がこっからここまででカホがここのブロックリンゼはこっちで終わったらここ集合ではい、はい、あおばちゃんこれ今度の節分行事のポスターなんだけど貼ってもらえるかああ,ありがとな楽しい行事になるよ頑張るよ リンゼもう配り終わったのかはいあたしもあと一箇所で終わりだじゃあ最後は3人で行きませんかいいのかじゃあ最後の1枚配りに行くかえ会長さんのお店なくなっちゃうんですか ですよね。おっちゃ。会長さんや商店街のみんなのためにも、絶対楽しい行事にしたいです。それじゃあ、私たたちはこれで失礼します。カホ、リンゼ、行こうか。はい。はい ガホ今日はありがとな早く家の中入って温まれよはいあの送ってくれてありがとうございましたはいガホさんお疲れ様でした でいいぞ私はまだ帰りたくないっつうかではリンゼも。 見てる景色ってさどれくらい覚えてられるんだろうな<あ>ここから見える景色もあたしもみんなも気づかないうちにちょっとずつ変わっていくのかなきっとそうなんだろう <laughs> あっ朱里さん何だリンゼかびっくりした申し訳ございませんいやいいよ なんかいまいち眠れなくてさ昔のこと思い出してた私がここに来たばっかりの頃おっちゃんがさ声かけてくれたんだク倉としてデビューする前だったのに芸能人だすごいなぁなんて言ってさおっちゃんや商店街のみんなが気さくに声かけてくれて 話ができるようになって私どんどんこの町のことを好きになっていったんだはいリンゼマだから考えてた今の私に何ができるんだろうってだけど答えが見つからなくてさでも ちょっとででも前に進んいいたい少しずつでも何かを積み上げて変わっていきたいんだジュリさんあ <laughs> ごめんなこんな夜中に変な話してい,いえあとりあえず今日はもう寝るかおやすみ おやすみなさい節分行事をもって閉店しますこれまでのご愛顧誠にありがとうございました おばちゃん店本当に。うわ。っ 母ちゃん店辞めちゃってもまた会えるよな。 チョコリンゼ私もっとアイドルとしてジュリちゃんははははやっぱ今はやめとくまた今度な今度えっ よりもずっともっとアイドルとして頑張っていこうアイドルの私をちゃんと届けられるように。 いたわ節分パレードは歩きとはいえ坂ばっかりだから結構大変かもそうだなもうすぐなんだよなみんな当日は全力で盛り上げるだけじゃなくて私たたちも楽しみましょうそうすればきっと。 みんなの心に残る行事になればああそうだな私たちも全力で楽しむかあのさ私みんなに伝えておきたいことがあるんだジュリちゃん この間言っただろ今度ってその話なんだけど私今まではさどういうアイドルになったらいいのかどういうアイドルになりたいのかずっと分かんなかったんだでも今はさ応援してくれる人が遠くにいても私だって分かるような。 そういういアイドルになりたいって思ってるんだそそれだけなんだけどみんなには言っておこうと思っておめでとうジュリーあなたに素敵な目標が見つかって私も嬉しいわはいリンゼマン <laughs> みんなでてっぺん目指しましょう <laughs> うんありがとなカホみんなうんそれじゃあ今来た道戻るかもちろんジョギングしながらさえっ <laughs> 今日は集まってくれて本当にありがとうございます放課後クライマックスガールズの西条ジ樹里です知ってる人も多いかもしれないけど事務所はここの近くにあってこの町の人たちにはいつもすごくお世話になってます <laughs> 私この町に来てから大切なものが増えたんです のメンバーやこの町の人たち支えてくれるスタッフそれに応援してくれるみんなこれからも応援したいって思ってもらえるように私もっと頑張っていきますそれじゃあぼちぼち始めますみんなでマメを投げて たくさんの服を呼び込みましょう<ー>プロデューサーさっきの挨拶聞いてたよなそのどうだった そっか私もちょっとだけ前に進めた気がするよジュリーちゃん会長さんがみんなで写真撮ろうってあっすぐ行くほらプロデューサーも。 待たせてすみませんうん最高のライブを見せられるように私頑張るからなこれからも一歩ずつ 一つずつ進んでいこう